道が険しくとも。昼夜が移り変わる時こそわらわが動く時。承知した艦長。一人も残さない。私こそが崩壊の化身。デートでもしましょうか。ついてこれますか。招かれざるを思いもう終わりかしら。まだまだ遊び足りないのだけど。
よここにあり。人類を守るくらい私一人で十分よ。無駄よ、私一人で殲滅できるもん。よここにある。雑魚のくせにしないでね。まずい。カモン。人類を守るくらい私一人で十分よ。無駄よ、私一人で殲滅できるもん。よここにあり。
バカじゃないの。戦場のお掃除を始めさせていただきます。お目覚めに競争の主よ。艦長様のご期待にお応えできているといいのですが。私は思い出はブローニャ。
電線雷鳴の時。桜ね、待ってたよ。ひ玉丸ちゃんが今日は一緒に隠れている何かの気配を感じ取ったよ。近くに隠されている道具があると、ひ玉丸ちゃんがバルキリーの感覚が鋭くなったよ。このボタンをタップすると、本能化の状態の時は隠れているものを感知できるの。それと敵を背後から暗殺できるよ。目標発見。無情報発射スイドエクスプロージョン。でかよ。加速しますよ。電線雷鳴の時。桜ね、おかえ作戦地点にり。いい到着。天気だね。一緒にいっぱいお散無歩しような。条件射殺許可確認。照準装置初期化完了。敵へ発見できず。目標射撃開始。吠えなさい栗から。雷鳴が千鳥バットン。ブローニャ作戦地点に到着。ブローニャ了解しました。照準装置初期化完了。体力補充完了。ボイドエクスプロージョン。ささやきなさい。栗から。雷鳴が来る。一刀両断。出ましたね。この剣来航にして。イエスマスター照準装置初期化完了。体力補充完了。目標射撃開始。危険の神のささやきに聞きましょ恐怖を私に服従しなさい。
命が来る。一刀両断。行動開始。敵は見逃しません。行きましょう。行動開始。無条件ボイドエクスプロージョンささやきなさい。私に服従しなさい。一刀両断。行動開始。
この戦闘は勝たなければいけません。位置につきました。ファイヤ射撃開始。無双モード全開。全力を出します。位置につきました。勝負はもう決しました。覚悟してください。射撃開始。ファイヤ射撃開始。レスキュー戦術。ここまでです。正々堂々と戦いましょう。逃げられませんよ。どの戦闘も全力で戦います。電線雷鳴の時。ブローネ作戦地点に到着。射撃開始。発射。ファイヤ発射。時間をかけた時はお任せください。雷電の早く。強風に私に服従しなさい。雷鳴が射撃開始。発射。システム系損傷確認。神のささやきを聞きましょう。強風に私に服従しなさい。
自分の運命と向き合うと決めました。チャージ完了。よーし、どうですか。はい。ブローニャは自分の道を見つけました。電線雷鳴の時、時期を見て動きましょう。後片付けはお任せください。雷電の声、早く強風に私に服従しなさい。雷鳴が来る。雷鳴に全ての罪を洗い流してもらいましょう。
よここにあり。へっへっ私が道が険しくとも。無駄よ。私一人で殲滅できるよ。ここにあり。たまには徒歩で進むのも悪くないわ。雑魚のくせに生意気ね。人類を守るくらい私一人で十分よ。
艦長の命に従おう。艦長、バカなあんたでもよく頑張ってるわね。世界初の本物のエヴァンゲリオンなのよ。正式タイプのね。今日どさくさに紛れて名前呼んだでしょ。